花、仕事中お疲れ様、夏の少女、仕事は、あ、仕事はお疲れ、花花初めて来ました、お、ようこさん、メルヘンチック、メルヘンかも、このリボンがメルヘン度上げてるかも。今日はお話し会でした。夏マットペのお話し会でさっき終わりました。やったー、久しぶりにお話しできて嬉しかったよって、ありがとう。カントリーな感じ、確かにひまわり畑が似合いそうでしょ。この後ろの背景をみんな合成でひまわりにしてくれた。私はひまわり畑が似合う少女になる。あ、ひまわり畑。合成フォト、合成フォト写真。毎度頑張れる、頑張れ、頑張れ、頑張れ。夏マトペの何何サビの部分のプリンセスの部分の手がわからないので教えてください。プリンセス、私のね、私の最初わかんなくって、最近ねちゃんともうできるようになりまして。お王子様に似せずにプリン、プリンで回します。プリンセスだけでトロン、プリンセスだけで踊る、おうか、プリンセスだけで踊る、おうだと思います。マラス、トゥトゥトゥプン、シュンシュンです。違かったらごめんなさい。プリンセスだけで踊る、おうと、きっときは私のちょんちょんくるくる、あと夏1,2,3,3で裏返してますから、4イコーラルレッツゴー、アンドゥトローはイコーラルオーラブレッツゴー、うのだストレスでイコーラル、あれ1,2,3,4イコーラルレッツゴー、アンドゥトロー、あ、イコーラブか、イコーラブレッツゴー、うのだストレスでイコーラルレッツゴー、ワンワンツ裏返す、フォッテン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 、だよーん。夏マットペの振付師さんは失禁の庄司さんです。三つ編みができるね、長さにね、なりました。ここで結んでる。今家族旅行で広島にいます。ギガ数足りないのにショールーム見てます、褒めてください。ギガ数足りないのにショールーム見て偉いです。仕事終わって無音で見てる。お疲れお疲れお疲れダンス。新幹線の中お話し会2部ありがとうございました。ありがとう、西洋のドラマに出てきそう。テーマはジブリ、2部はね三つ編みにリボンつけてなかったのでよりジブリ感が強かったんですけど、思い出の前にです。テーマ思い出の前に。今日好きな人と花火大会だから全力準備してる。キャワ。埼玉スーパーアリーナおめでとう。ありがとう。マジでジブリ。麦わら、バイト前に配信見てる、仕事見ながらお邪魔してます。初めての話し会楽しかったです、ありがとう。ジブリなるほど、めいじゃん。道に迷ってるのショールーム買いすぎて道案内見れない。 Google マップ SSA おめでとう、言えなかった、言えなかった。辛いことも課題も全て忘れられるって、課題忘れちゃったら締め切り守れない。国試頑張ってる、頑張れ。
お話し会取っとけばよかったって気持ちで、この以上に大運動会見てた。あ、特典、特典去年のの特典に入ってんだね。この一応の特典に入ってるですよね。明日はねスペイベなんですけど、個別撮影会とお渡し、ジャケットお渡し会みたいなのがあるんですけども、そう、私前回のねこの古刹とジャケ写お渡し会をねコロナになってしまって休んでしまって、明日に4シングル分あるんですよ。だから久しぶりに B セルの衣装を着ます。 B セルとアノコン、 B セルアノコン、トリガー夏マットペ4シングル、夏の花ちゃん最高だったわ最高の夏休み始まった。リサちゃんに漢方を飲ませてあげて以来、今日おとしまリサちゃんのお誕生日なんですけれども、先ほどリサちゃんにねちょっと漢方、リサちゃんちょっと漢方飲まなきゃいけなくって、漢方が苦いってずっと言って、飲めないって言ってたんです。そしたら花ちゃんちょっと飲ませてほしい、飲ませてほしいって言われたので、あの半分ずつ口の中に入れてあげました夏祭りの時通路にうちわ落としてごめん、花ちゃん可愛かった私の目の前でうちわがポトって落ちてきた。仕事疲れたけど一瞬で元気になった、お疲れー。てってりーん、初のお話し会11月で、お楽しみだね。ジブリの主人公になりそうな花ちゃんでしょ。花ちゃんのとこ明日行くん、なんとなんとエビセン食べすぎて二人さエビセン美味しいよね。エビセンパッパカパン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 、エビセンの申し込みはがき書いた。しかもエビセンが生産が終わったらしくって、もう発売してる分で終わりらしいので、皆さんね見つけたら買いましょうね私も見つけたらね買ってます。ジャケットお渡し会初めてなんですけど、どんな感じですか。私がね前した時はなんかテーブルが置いてあって椅子に座ったんかな、椅子にお互い座って名前、多分名前書いてほしい名前10文字ぐらいかな、でなんか宛名の紙が多分渡されるんですけど、それに書いてほしい名前書いてそれをもらって、私はジャケットに名前を書く。で、まあ、秒数決められてると思うんですけど、その間にお話ししたりとかしたり、いろいろみんなとお話がメインなのかな。でジャケットを最後にお渡しするといった感じです。コメントとかサインとかも書いてありますと。離婚の異常位の見逃し見ようとしたけど、花ちゃん始まったのでスタンできました、ようこそ。見逃し配信いつまでやってるんだろう。離婚の異常位のミュージアムの大阪会場で等身の花ちゃん見てきてよ、あ、ありがとう。花ちゃん可愛いねん。麦わら帽子可愛い。お母さん、お母さんだってよ。本当に。漢方はシナモンだって思えばいいんだよって言ってたけど、私たちが言ってたけど、リサちゃんは苦いって。苦いって。夏マトペからイコラブ好きになった新規です、お嬉しい。サマステめっちゃ近くで見れて可愛かった。サマステもねこの間シトロンの衣装でサマステできて、もうサマステねめっちゃ
暑かったです。ツイッターにも書いたんだけど、ティフもめっちゃ汗かいたんですけど、ティフを超えることはないだろうって思ってたんですよ。そしたら冷ましてやったらもうめっちゃ汗かいたすごかった。ラブロッケ好きで聞いてます、ありがとう。あ、エビセン通販終わってた？じゃあセブンイレブン探さないとね。はなちゃんの声めっちゃ大好きです、嬉しい。はじめまして、夏祭り。キアラちゃんがボール近くに投げてくれた。ほんと？ボールね、夏祭りでボール投げたんですけど、私のボールの行方は4人ぐらい見かけました。のツイッターに載ってるの、あと2つは分かんない、見かけてないかも。6個投げたんですよ、昼と夜で。インスタのねストーリーにこんな感じだよって前ね載せました。見ましたかスイカバー一緒に食べたい。あ、確かにスイカバー似合いそう。あ、スイカバーで写真撮ればよかったな。ドゥーンドゥルドゥーン、今から買ってくる。対面で報告したいこといっぱいあるから、対面が待ち遠しい。はなはな、海鮮海鮮海鮮、書き終わっても時間余ったら話せるやつ、めっちゃ時間余ると思うよ。名前しか書かないと思うから、先にね書いて。6周年ライブに向けて飛行機予約しました。お、早い、入手、えらい。ディリディ、あ、見逃し配信今日までなんだ。そりゃ見ないとだ、みんな見ないとだよ。あと何時間でね、見逃し配信終わっちゃうから見ないと。今日見ないと1年後とかになっちゃうから、見れるのが1年後になっちゃうから飲みましょう。お話し会行きたいのにお金ないし、バイトもしたいけど高速で禁止だし、でもみんなしてるし、もう何なの。怒ってる。バイトしてないの偉いよ、高速で禁止なんだから、出ないのが偉いよ。そう、埼玉スーパーアリーナ行ったことある、行ったことあるよ。夏祭り手振ってくれて嬉しかった、ありがとう。冷まして最後でレッスンもらえた気がしている、ありがとう。こちらこそあ、よくできました、シール作った。お、でてるん、とろん、インナーから入れるか悩んでるんだけど、入れるなら何色がいいかな。入れるなら、でも髪暗いならさ明るめの色のが可愛いもんね。何がいいかね。私は赤とか暗い色、あ、でもあれか、茶色、茶髪だったら赤系、赤オレンジとか、黒髪だったら水色、紫とかじゃない？どう？あ、お団子めっちゃ可愛い？ちび団子。てれー。まだライブとか行ったことないから行ってみたい。ライブはね10月にあるんだよ埼玉スーパーアリーナってあるから来てね。インスタ投稿をタグ付けしたけど見てくれてるのかな。タグ付けね、通知来ますよ。見てます、水分ちゃんと取ってね。はなちゃんでも汗かくのね、汗かくよ。でもあんまりかかない方かも、メンバーの中だったら。皮膚の時もめっちゃ描いたんですけど、あんまり崩れてなかった。でもサマステの時はね結構崩れたかなって感じだった。そんな思ったよりかは崩れてないけど、照明もあるのか。確かに照明でね暑かったりするかも。
かわいい、ありがとう。見逃し配信購入は21時まで、配信は今日の23時59分までだそうです。皆様ぜひ。廊下で何騒いでたの？あ、さっきはあれで漢方を飲ませてたリサちゃんに廊下で。夏祭りラブロケめっちゃ可愛かったです、ありがとうございます。そうラブロケね、夏祭りで初披露したので緊張しました。ドキドキ。ネットニュースの方に写真がね1枚載ってて、ラブロケの保存しました。トリガーの武道館の時は席が遠かったけど、サムステは近くて花ちゃんに最後ハートもらえたよ、ありがとうありがとう。サインボールの時目の前をさっそうと去っていかれたチュン隣で友達がリサちゃんのボールキャッチして、おーすごいすごい。スイカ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 、スイカバンも人気すぎて想定より早く在庫なくなっちゃいそうなんだ。2体ポケモン2体くらい持って出てきそうポケモンポケモンポーズと、でてりーん、あなあな、こんにちは。でドロン、ヒロインズライブで声出しできるの楽しいね。そうなんですよ、みんながね盛り上がってくれると嬉しいでしょうね。ディフの時レスくれてありがとうディフの時のおもろエピソードディフの日、あの指原さんが見に来てくださってたんですけど、なんか私たちから見てうちの右側にいたんですって。で私が指原さんの方になんか、違う、指原さんがなんか「原ちゃん!」みたいなやってたんだって。でそんでその指原さんの姿を見て、私はなんか床をで微笑んだんだよって、「原ちゃん私たちのこと見たでしょ!」って指原さんが言ってくださったんですけど、全然気づかなかったでもそう思ってくれたら作戦成功ですいやライブの花ちゃんめっちゃいいなとなりました、好きです、嬉しい。ツイッターのコメント読んでくれます、くれてますか、くれてるよ読んでるよディリン、廊下で漢方の話、ラブロケ、膝立ちしてるのが辛いので椅子に座りますわ、よいしょ。にゃー、8月7日の花の日ね、そう小木の花ちゃんと一緒にご飯をね食べに行きました。小木の花ちゃん、そうイコノイジョイのフェスのリハーサルやってる時に、小木の花ちゃんの方から花さんご飯行きましょうよって誘ってくれた瞬間、私敬語出ちゃって、え、いいんですかみたいないいんですかって言って一緒にねご飯に行きました。
なちゃんの煽りめっちゃ最高だった。いやティフの時さ開始のさマイクの音があんまり聞こえなかったからさ、ちゃんとマイク入ってんのかなってちょっとね不安だったよね。あ、言いましたよ、ちゃんとあの指原さんにはね言いました。さ、花ちゃん推しの友達に爆裂ファンさせてくれてありがとう。隣で見てて幸せだ、ありがとう。こんにちは、こんにちは。モーメントのコメント流しても全部表示されてるの？されてるよ。1000文字以内ならあの投稿できるね。でてりー、明日のお昼ご飯何食べようか悩んでて、花ちゃんなら何が食べたい？明日のお昼ご飯ね、お寿司、スシロー回転寿司。うん、夏祭りで瞳のパート歌ってたところ泣いた。よかった。あ、夏祭り、あ、夏祭り恋したじゃなくて夏祭りのね夜の部ね、瞳がちょっとお休みだったのでソラブロケとかは特にメインで瞳のパートをね歌わせていただいたんですけれども、ソラブロケ夏祭りの日が初披露だったわけで、昼が初めてやって夜もまあ初披露みたいなもんじゃないですか。だからそう、瞳ちゃんのパートもね歌うことになって、もうドキドキでしたよ本当に。フルバの画像美しい、美しい美しい。さっきもその話してました、イオさんとマネージャーさんとフルーツバスケットの話してました。今日は朝から夕方までお話し会楽しかった、これからもずっと話してほしい、ありがとう。モーメントのコメント2回送ってもいいのかな。いいよ、なんかいっぱい送ってくる方もいるよ。ドゥドゥルドゥドゥドゥルドゥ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 。今日の晩飯、今日の晩飯は何がいいかね。今日の晩飯はチャーハン絶妙な。みんなご飯って何食べてるんですか普段のご飯何食べてるんですか。チークはほっぺ全体に入れてるの？そうだよ、ここに入れてるよ、こことここ。四大チェーン全部入れる、全部入れ言える回転寿司の、スシロー、かっぱ寿司、くら寿司、はま寿司、ガッテン寿司銀の皿あ、ジルのコラボめっちゃ可愛かった、ありがとう。そう、昨日ね発表されてたジルのコラボ、ジルスチュアートのコラボが発表されて、すごくないですか。8月の末からかな、末中旬ぐらいからコラボが始まるんですけれども、私の使ってたアイシャドウとかリップとかイエベの子とかも使える、結構使いやすい可愛いコーラルの色になってると思うので、
みんなもぜひお揃いにしてね。歌上手すぎる、ありがとうございますあ、ジャンキーズの煽りよかった。あ、そう、ジャンキーズの煽りめっちゃ緊張したよねウルフのおばちゃんかっこよすぎ。アルフ、ありがとう何言ってたんだ今ありがとう。じゃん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 。表現できないよこの思いが。好きすぎんかい。だからとってだからとってね、緊張します。イントロが流れた瞬間本当にダンスが難しくて、だからとっての手振りがめっちゃ細かいんですよ。私振り入れ当日の日全然覚えられなくて立ち尽くしてたんですけど、もう伊古の衣装への日初披露でもう本当に緊張しました。チャハーンラーメン、はじめましてする9月、楽しみ。すき焼きもどき、冷や汁、冷や汁食べてない？食べてね。オムライス作った、チャーハン昼作った、辛ラーメン、辛ラーメン食べたことない気がする。パスタしか言うてない。目玉焼き、ウインナー、食パン食べるのがルーティーン。もう朝ごはんっぽい。お好み焼き食べに行く、すごい。動きだけで可愛い。こんにちは。男でもジル、ジルっていいですかジルっていいよ。眉毛とかいいんじゃない、眉毛、アイブロウ、アイブロウとか、あとグロスとか、何がいいんだろう。香水とかもいろいろあるし、何買ってもいいって書いてあったよね。うん、試食はエビせん。前に花ちゃんがツイッターに投稿してくれたみたいな、使ってるコスメまとめ、まとめまたやってほしいです。あ、去年ね、あれかな、5周年のね時のコスメまとめた。え、ガッテン寿司って埼玉県民なのそうなのサマステ、サマステで初めてイコラブの現場入ったと思いますが、生で見るとみんなもっと可愛いねって言ってくれて嬉しかった。青毛、青毛なくなった？青毛ね、のすぐ消えました青毛も夏祭りの時にはもうなかったですね。落ちました。結構早かった。青毛ちゃん夏祭りで花ちゃんからレッスンもらって惚れちゃいました。だからとっての花ちゃんが真ん中に来る時泣きそうになる。いや、そうだよね、そうだよねなかなかないもんね、あの真ん中でさ、真ん中の前でさ、一人で、あのみんなみんないるみたいな状態で真ん中の前に来ることないもんとだからとてか近い公認なの嬉しい。この間ね、あのお試しで行ってみてましたね。とてってりーん、ガッテン寿司埼玉の会社なんだ、知らなかった。花ちゃんと同じカラコン使い始めて1年経つということ。わっ、同じの使ってるの。レンシス、今日はね、あの暗いの使ってるんですよ。サンドブラウンっていう、いつもサンドベージュっていうめっちゃ黄色の使ってるんですけど、今日は茶色いサンドブラウン、同じシリーズ、色違い。三つ編みかわいい。ガッテン寿司東京にほとんどないの、知らなかった。はっ、あっ、夜飯して寝た。何持ってんの？茶碗蒸し、茶碗蒸し、茶碗、何行こうって、電子レンジ探しのために行くって。
電子レンジあんのかな。でも、ね、うん、ないかも。あんちゃんだから、うん、チョルム捨てると思わなかった、うんうん、電子レンジあるのかな。あ、なさそう。一応してあるけど、あ、本当温めようかな。ちょっと温め直し、うん、誰でしょう。わかんないよ、さすがに。わかんないって。ないでしょ。サクラじゃわからないんだろうな。残念でした。貴様ラーメン。ケケケ。ケケケケのケ。唇だね、君の唇はちょっと紫っぽいね。わお。バイバイ。バイバイ。電子レンジ探しておいね。またね。またね。お見送り。お見送り。伊代さん、伊代さんは電子レンジはない気がする。ない気がする。電子レンジ、私も前ここで電子レンジを探したけど電子レンジなかった気がする。電子レンジなかった気がする。あんこのとこ行くかな。誰かのとこ行くんじゃない。誰かのところにレッツゴー。あ、ようさんが歩いている。茶碗蒸し美味しいよね。美味しいよね。電子レンジ持ってこようか。持ってくるか。茶碗蒸し、茶碗蒸し、茶碗蒸し、茶碗蒸し。うん、最近流行りのお菓子、えびせん。えびせんかな。茶碗蒸し。お弁当食べた？お弁当昼のはね食べましたよ。昼弁当。お魚、お魚弁当食べた。えびせん箱買いしたので毎日食べて20個以上ある。みんないっぱい食べてくれてる。ありがとうございます。よし、じゃあ今日はこの辺で終わりにしようかね。ピースして。ピース。イエーイ。あるリミッツ。日曜日、嘘、月曜日8月14日のリミッツっていうお絵描きの、お絵描きの大会が銀河劇場であるんですけど、500円で見れるんです。私はね、あの審査員でね参加させていただくんですけど、お時間ある方がいたら500円で見れるのでぜひ。いや、なんか騒ぐ系とかじゃないんで。騒ぐ系とかじゃないの、あのわきまえた感じでお願いします。あ、買った。お手頃価格。夏祭りの昼、1階の一番後ろの一番隅っこまで来てくれて嬉しかったです。ありがとう。台風気をつけて。そう、台風がねどうなるかわかんないですけど、配信嬉しかった。ありがとう。
チュチュチュンチャン。あ、そう、現地が500円、配信もあるはず。台風ね、どうなるか心配ですが、てってれん、6周年大事に配信ありがとうございました。ありがとう、猫耳お願いします。猫耳のキアラの見た、可愛かった、みんなでいじってた今日。あいよさん、アンナルームに排出を途中だって。今日も可愛いです、ありがとう、配信してくれてありがとう。6周年土平日過ぎて頭抱えてるって頭を抱えてる皆さんがどれだけいることやら、頭を抱えずにあの晴れやかな笑顔で来れることを祈っています。猫耳、猫耳てってるんてんてん。はなちゃん、明日の髪型決めてますか？明日の髪型決めてます、ハーフアップをします。3シングル全部ハーフアップなので。出た、好きかも。たなはな、それじゃあ皆さん、さようなら。カニ、カニです。では、またねー、バイバーイ、カニーバイカニーバイカニー、またねー、カニありがとう、アリエッティ、おつ花、さよなら、カニ食べます、カニ食べて、花、バイ。終わりましょう。3